R2 の部屋へようこそ。はじめまして、 R2 と申します。今回初めて自分の声で動画を撮るのでかなり緊張していますが、よろしくお願いいたします。今回はモンストの鬼滅の刃コラボガチャ富岡義勇ピックアップを引きたいと思います。私は富岡義勇さんが好きなので富岡さん一択狙いでいきます。俺は嫌われてない、10連につき柱のグッジョブが1個もらえるということなので、グッジョブも富岡さん狙いでいきたいですが、9分の1の確率なのでどうかな。では10連目引きます。普段シングルしか引かないので10連はもうすっごい緊張します。はぁ、ギギーさん、どうかお願い、どうかお願い、出てきてね。きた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 、義勇さん、義勇さん、富岡義勇さん、義勇さん、義勇さん、義勇さん。うわ、爆死きた、爆死か。グッジョブは甘露寺さん。甘露寺さん可愛いよね。さあ、20連目いきますか。お、ちょっと待って待って待って、確定？いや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 、確定が出ても富岡さんとは限らないんだよね、これね。炭治郎か忍ぶかもしれない。あー、でもお願い、富岡さん、お願い、富岡さん、富岡さん、富岡さんがいい、富岡さん、お願い、富岡さん。てか善逸多い。おお、誰誰誰。義勇来たー、マジかR2 ちゃん、大丈夫かしら。ビエン、してるわ。ビエン、どころやなく、ビエーンって感じよ。じゃあ、私たちが、ガチャを進めましょうか。ちょっとちょっと、私がやるからダメ。あ、グッジョブ、富岡さん出た。マジで超嬉しい。お目当ての、富岡さんが出ましたね。おめでとうございます。えへへ、ありがとう。じゃあ、30連目を引きましょうか。ちょっと待ってちょっと待って、確定の後って大体爆死が多いから、もう今回引かないで忍か炭治郎ピックアップで引こうかなって今考えてたんだ。え、ちょっと待って待って、マジで待って待って、あーあーあー、この勢いできっと出るわよ。出るかな、出たらいいんだけど。善逸、善逸じゃない、善逸、善逸じゃない、善逸、善逸を、うわ、爆死、爆死か、痛いね。ごめんなさい。うんうん、大丈夫だよ。残りの20連はまた別の日に引くね。でも富岡さん出てほんとよかった。やっぱ言霊ってあるのかもしれないね。言霊パワーできっとラファエルちゃんもやってきますよ。うんうん、いつか来てくれるよね。さあ、今日は忍さんピックアップですね。じゃあまずは10連いきたいと思います。せっかくなのでちょっとやりたかったことやってみます。ストライクショット。さあ、忍さんか炭治郎、どちらか来てくれたら嬉しいな。あれ、オズ、オズ今月2体目なんだけど。あ、止まった、誰だ。あ、グリム兄弟ね、かわいいよね、発言ですね、ありがとうございます。あ、グッジョブ、しのぶさん出ましたね。グッジョブは義勇さんとしのぶさんと煉獄さんが欲しかったので、これはかなり嬉しいですね。では次はたまった星玉、誰が出るかな。星玉なかなか機能しないんだよね。あ、ラプンツェル、ラプンツェルね、強いよね。2体目です。そっか、ラプンツェルか。うんうん、ラプンツェルね、ラプンツェル、ラプンツェル、ラプンツェルよね。さあ、気を取り直して最後の10連いきたいと思います。あー、お願い、炭治郎かしのぶさん、おいでおいでおいで、カモン。いつもシングルガチャで当ててるので10連ってもう当たる気がしないですね。グッジョブもね、シングルでもらえたらよかったのにな。あ、ドロシー、ドロシーね、嬉しいわ。
25の極の適性がいないので、これはかなり嬉しいですね。ドロシーいらっしゃい。あれ煉獄さん、うわーマジ煉獄さん出た、すごいすごい、グッジョブ、欲しい子3つ全部出た、すごいすごい、今回すごいわ。あーでもオーブ250個でコラボ対象キャラが1体、あーどうなのこれ、かなり辛いな、うーん辛いな、どうしよう、残りのオーブも全部シングルで引いてみようかな、何か出るかもね、引いちゃいましょう、引いてみますか。あ、なんかシングル安心するさてさてさて、ディルロッテ、ディルロッテちゃん、はいいらっしゃい。さああとシングル2回、あと2回で出るかな、なんかちょっと今回きついな、なんか出る気がしない、誰だ誰だ、あ、コウヒコ、コウヒコは2体目かな、出るだけ嬉しいわ、ありがとうございます、いらっしゃい。やっぱりシングルがいいわね。ねえ、私もそう思う、本当に。さあラストですね、もうラスト出る気がしない、善逸しか出る気がしない、善逸、あーほら善逸、善逸ラックすごいことになってるよこれ、もうやばいな善逸。伊之助役に来ないけど、どうしたんだ伊之助は、ちょっとつもうしん、ちょっとつもうしん、完全なる爆死が2回で、星5は一応オズとドロシーとコウヒコ出てるから、そんなに本当に悪いってわけじゃないよねきっとこれね。いやーでも本当富岡さん出たのでかなり満足かな、オーブすごい使ったけど、本当は富岡さんが出なかったらプリテンダーの替え歌でも歌おうかなとか思ってたんですけど、いやもうプリテンダーじゃないです、ね、いいぞ、むしろカエラちゃんのバタフライ、バタフライ歌っちゃう、それはやめた方がいいと思うわ。え、ダメダメダメ、俺を守って。あでもグッジョブのスタンプ善逸が一番可愛いかもしれない、俺を守ってとか言って超可愛いですよね善逸、かっこいいし、いや善逸いいよね、では最後に義勇さんのめちゃくちゃかっこいい SS を見てみたいと思います。俺が来るまでよくこらえた、これルイと戦った時をそのまま再現してるんですよね、めちゃくちゃかっこよくないですかこれ。全集中、水の呼吸、11の型、凪。あ、義勇さんの周りに誰もいない、俺は嫌われてないか、すごい当てはまる絵になってます、ちょっと面白い。どうも兄貴、ごめんよごめんよ、私私って言ってみました義勇さんに何の目をつけようかな、やっぱ同撃三点盛り、でも結構レーザー強いんで遊撃もありだなって思ってるんですよね、悩む、こう好きなキャラはやっぱもう特エルをね絶対あげたいので、これから神殿ガンガン周回しようかなって思ってます。では最後に、今回初めて自分の声を動画に入れてみましたが、どうでしたかね、このルカちゃんルイちゃんのイメージが崩れなければいいなと思うんですけど、たまには自分で動画に出れたらいいかなと思います、出た時には辛口じゃないコメントをよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。今回はこの辺で、またね。